急の岡山行き渦潮6号2番乗り場でお降りください。8時23分特急高松方面岡山行き渦潮6号2番乗り場です。8時23分2番乗り場でお待ちをいたしております。特急ハワイ池田行き鶴見さんご利用のお客様2番乗り場でしばらくお待ちください。9時1分の発車です。坂東板野方面普通列車板野行き1番乗り場8時46分倉本西鴨島方面普通列車は川島行き正面4番乗り場8時38分むや鳴門方面鳴門駅正面4番乗り場8時26分に発車です。今日も特急室戸2号をご利用くださいましてありがとうございました。